すごいですね。今静岡大学で最もホットな話題となっている宇宙エレベーター、皆さん知ってましたか？実は私知らなかったんです。でもこちらの宇宙エレベーター、日本の未来を担うとっても楽しそうな企画だそうです。そもそも宇宙エレベーターっていうのはどのような目的でを想定されて作られているものなんですか？宇宙エレベーターっていうのは今現在ロケットを使って宇宙まで行ってるんですけども、燃料を燃やした勢いで上に上がっていってるのですごい効率が悪いのと、さらに降りてくるときはただ降りてきてるだけで、宇宙エレベーターでしたら、ロープをモーターで上がっていくだけですので、すごい高効率で上がっていけて、さらに降りてくるときは、発電をしながら降りてくることができるので、現在ロケットで行ってるコストの100分の1ぐらいで行けるということで、宇宙エレベーターが考えられています。本当に宇宙まで行っちゃうっていうことですよね。すごい。宇宙エレベーターというのは地上とその宇宙のステーションをケーブルで結んで、そのケーブルに沿って荷物を運ぶという、そういうふうなものなんですけれども、だからロケットで打ち上げるよりも何度も往復できるんで、1回あたりの輸送コストがすごく安くなっちゃうんですね。どれぐらい安くなるかというと、人が1人行くの大体100万円ぐらいで行けるようになるんじゃないかと言われてます。でそのいろんな技術が克服できれば、実際に作り始めると10年から15年ぐらいで完成することができるというふうに言われてます。じゃあもう、夢じゃないんですね。だけどそれまでに克服しなきゃいけない技術がたくさんあるんで、今日明日というわけにはいかないんで、宇宙エレベーターを作る強度を保ちながら長くするというのはまだまだできないんですね。今1センチいけばいいような程度、そういう10万キロにしなきゃいけない。だからまだまだ先が長い、それから他にもその宇宙エレベーターを運ぶ機械、クライマーっていうふうに言うんですけど、普通のエレベーターのカーゴの部分ですよね。あれもどういうふうな機構にすればいいか、これはまだはっきりと決まっていないところがあります。要は10万キロ行ったり来たりしなきゃいけないわけですよね。だからすごい摩擦があるんで、消耗も激しい、そういうこともあるんで、まだそこはどうすればいいのかというのは今研究中。宇宙に行くまでどれぐらいの時間がかかるんですか？よく使われる軌道、静止軌道って高度3万6000キロの軌道があるんですけれども、でスピードはだいたいその新幹線ぐらいのスピードと考えると、つまり時速200キロぐらいと考えると約1週間かかります、そこまで行くのね。じゃあ1週間ずっと一つの車両みたいなエレベーターに乗って、で宇宙に到達してという形になるんですね。だから1週間だけどね、中でいろんなアトラクションないとなかなか持たないでしょうね。だと思います。宇宙エレベーターどうだった？すごい高そうなエレベーターで、宇宙ステーションよりも高いみたい。これはレゴみたいなタイヤで面で動いてるから落ちにくい、言ってた。そうだったんだね。なんか実際になんでここの宇宙エレベーターのところに来たの？ちょっと見たくて寄ったから。宇宙エレベーターの天井を見てきましたけど、どうでした？やっぱりすごく未来性というか、やっぱ将来に
宇宙のエレベーターが宇宙まで行くんだなっていうイメージが実際に具体的に湧いたので、すごく楽しそうだなって思いました。実は静岡大学のこちらの工学部の宇宙エレベーターって今すごい注目をされていて、先ほどはサットっていう別の学生団体の方を取材させてもらったんですけれども、それと別に研究室の方でも宇宙エレベーターを研究している研究室があって、今その静大の宇宙エレベーターっていうのが今後 JAXA と共同実験をするっていうことが発表されたばかりで、ニュースになってましたよね。見ました。まさにホットな話題で、本当ですね。具体的にああやって模型見るとすごいイメージ湧きますよね。本当ですね。なんかいけちゃうような気がしますね。